お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイルやっていくんですけど、今日はですねこちら高回転ロイジェイ使ってトラアゲネやっていこうかなと思います。今シーズンもねあともう2日3日ぐらいしかないんでね、はい、僕も8000目指して、まあ、やっていくんですけど、ハサもう絶対行きますね。もし行けなかったらもうナースでも何でもねやっちゃろうかなとか言おうと思ったんですけど、さすがに嫌ですなのでそこまではね言わないんですけども、まあさすがに8000行きたいよねという感じでやっていくんですが、なんとねバランス調整がね発表されたので、まあ、それはほんのちょっとだけね今回触れれたらいいかなと思うぐらいで、ちょっとね早く僕はもう試合したいんですよ。で新カードが出たり、まあ、あとはねカードの調整が行われます。なんで気になった方はこのニュースとか、見れば多分もうほとんどわかると思います。ハイスピー1コスがちょっとおもろそうだなとか、まあそんな感じのね、ことも思いつつで、このロイをやっていくんですけど、なんとですねこのロイジャイエリートバーバリアンが入っていません。エリートババが入ってないんですけど、次ねエリババが解放されるんですよ。まあ、それによりまあエリババないロイジャイもうまあ来シーズンを見据えてるわけではないんですけどね、今なんかちらほらいて、あ今もロイジャイまあそこそこに強いんですけど、来シーズンもエリババが減るとよりね、強い。しかもなんだろうね、中身最高いじりまくれますから、なんか今マザニクもね僕かっ確定火砲確定絶対来ると思ってたんですよ。そう今ロイにもハスケラとかにも、まあ、どんなデッキにも結構合う、ぐらいマザネク使われてるので、マザネクとエリババは絶対火砲だろうなと思ってたんですけど、まあ、エリババの火砲もなんかまあほんと気持ち程度で、めちゃくちゃ火砲かって言われると別にそうでもないですし、なんかそういうわけではないんですけど、まあ間違いなく次の環境もロイジェイ強いよねっていうのがちょっとはっきりしてますので、ぜひね今の段階から、うん、ロイジェイノーマルカードで、すごい使いやすいですしね、多分トロフィー5000とか4000体だと多分ウィザードとかネクロマンサーとかが多いと思うんですけど、ロイジェイはねウィザードとかネクロとかその辺のカードにもね、結構強いので、範囲系ねロイに範囲が別に刺さるわけではないので、あーいい矢が来ちゃったな。さあこれね守りたかったけど守れんのよなこれがマジかこれね、本当はマザネ君も残ってカウンターでみたいなのができるの理想だったんですけど、相手のヤナアメがちょっといい味出してましたね。ディガープラスヤナアメをすることによって僕がね、マザネ君を延命したいがために出したね LSP とかもね、同時に処理されて、マザネ君も処理されてって感じですね。まあなのでまあヤザだった場合ヤザですね、ヤザなのでぶっちゃけ僕のこのマザネクが生きるのはあるんですけどね。さあインドロこう5ってインドにも当たってる、いやでかすぎ、いやな目が、まあまあまあここはね間もババもインドもやな目使ったので、さすが来てまあディガーだけとか、まあコルトも単体バルーンぐらいなのでここは守れますね。よし820はまあ、ぶっちゃけロイがもう数発入れば落ちるので、まあ、落とせると思うんですよね。だからここ一回もう防衛から、もう僕がここ守れるかどうかですね。気合で守ります。で、マザネクとメガゴーも手札回ってくるたびにどんどん無限にね、出していきたい。そんな感じですね、僕としては。よし。で、この辺もなんかもうここでちょっと攻めちゃっていい気がするんだよな。で、これトリトンスケ結構そう相手からしたら無視できないので、で、インドラが来るのか、何が来るのかって感じですよね。相手からしたらこのねマザーネクロがちょっと嫌だよと。でできるだけ溶かしてあげつつ、であれ5打ってあげてえな。でディガーかなんか来るのかな、これはトリトンでね引っ張ってあげたかったんですけど、君歩くね歩いちゃうとちょっと困るんだよね俺も。でここは僕攻めないといけないんでね、でまあ絶対にババとかが来るんで攻めウッドもやっちゃって、いや2発3発欲しいよ、にゃーはははは、あれ攻め5か、俺はもしかして攻め5がないとちょっとだけ怖い気がしてきましたが、いやあれロイでいいか、ロイで落とせますね。で今バルーン来ても最後5、オッケーオッケー、これでまあ1本は追いつきましたと。ロイもったいなかったかな、ちょっとだけもったいなかったかもしれないんですけど、まあまあまあもう僕守るだけですね、気合で守ります。でラバー来たらもう5をスケドラには打っていいと思いますね。スケドラに打って、よいしょ、インドラが真ん中バルーンか、いや真ん中バルーンこれ嫌ですが、
意外とファイボで耐えれるもんなんですよ。よいしょ、オッケーオッケー、でかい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 、マザネクがねマジで一生無双してる。これもうね行きたいっすね、僕からしたらすごい行きたいんですけど、いっわーちょっと一旦ステイですね、一旦ステイ。攻めたい時はちょっとねやっぱピンチにもなるんだよ、それが失敗した瞬間は。よしよし、僕はこう無理して攻める必要ないっていうね。後ろからもうマザネクメガゴずっと出しとけば相手の方がきついんだね。さあケツラバ来た、スケドラには速攻ファイブ落ちたいんですけどね。さあウッドで処理して、ここをスケで延命してあげたかったな正直。さあ来ますね、ディガーも。ここもね本当にガチ耐える、耐えるだけです。耐えたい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 、ファイボでマーザネク、そっちじゃねえよ。いや耐えてはいる、耐えてるだけだな。さあいやでもダメージ意外とね追いついてるんですよね。よし、さあファイボも使って耐えるよ。いやマジで耐える、マジで耐えたら本当にあります。これ豚がね結構刺さってます。でこういうとこでも行っちゃって絶対ババ、おーいいいいスケ、お前何サボってんだ、何スケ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 、なんでインドラの時取ってない、バカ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 。さあさあさあ、まあ来るでしょ絶対、なんかこの辺来ますから、これもファイボも使ってあげてね。よしよし、で相手が柳雨なんでね、僕がこう芋ってさえしまえば相手は削れない、なかなか削れなくて。よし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 、オッケーオッケー、危ない危ない危ない、オッケーオッケー、さすがにロイが一発、うお危ない危ない危ない、オッケーオッケー、ナイスフッセですね。ラバルね、まあ、柳雨ザップだから勝てただけで、これファイボだったらまあ鬼畜ですよね、本当にめちゃくちゃきついですけども、まあ、全然ね、戦えますよ。これ来シーズン何も加工されませんから。で今使われてる周りのカード、特にアイスイーツとかもその加工されるんですよね。すごいことにファイヤーボールで死ぬようになるっていう、いやもう変わりすぎやろっていうね。いやアイスワンパまでちょっとやりすぎじゃないかなっていうね。あとまあ他にはアウトローがねちょっと強化、気持ちいい、ほんの気持ちいい、ミリも触れたか触れてねえか分かんねえぐらいじゃないかっていうね。まあそんな挑戦はありながらも、まあちょっとね来シーズンやっぱ楽しみですよ。3ヶ月ぶりの、3ヶ月ぶりのバランス調整ですからね、やっぱ早く新環境をちょっと楽しみたいっていうのもありますよね。まあ間違いなくこの新カードでいろいろ変わるとも思うんですけど、まあ触ってみなきゃまだ分かんないので、まずちょっとね新カード出たり環境変わったらね、具体的なね動画も出せたらいいかなと思います。さあ ISP 枯渇クロスホグライダー、分かんないですね、ウッドサイテ、こう枯渇クロスホグライダーでクロスっぽいっすね。はい、さああっち型の、まあ、ホグの可能性もちょっとだけありますけど、まあ多分クロスですよね。でクロスに、お違った違った、ちょっと待って、迫撃だってちょっとびっくりして、なんとなく攻めちゃった、なんとなく攻めちゃったけど、まあ意外といいんじゃない、意外といい気もするけど、相手のこの防衛もねうまいですよね。しかもやべえ、タゲがタゲが、さあめっちゃ高回転の無課金迫撃って言われてる、まあ、トルネウッドロケットが入ってて、まあ、ナイトアチャスケ、まあバカ高回転なんですよね。そう、まあ、無課金迫撃っていうデッキですね。まあ、俺ウッドかな、そうですよね。とりあえず回転がバカ早いので、まあ、2倍タイムに入ってしまえば僕は全然戦えると思うんですよ。そのケツロイジェイから両サイロイジェイでなんか両サイトリトンつけてマザリンクつけてってやったら多分ね相手はもう崩壊するんですけど、それまでにねめちゃくちゃ攻め削られて、だと意外とね最後の最後に、まあ、防衛迫撃と防衛トルネードと、まあ、最悪防衛ロケで綺麗に防衛されて逃げ切られるってこともあるので、ちょっとねまあ守るんですけども、あんまなんかこうなんて言うんだろうね、ちょっとできるだけダメージを抑えていきたい本当に。でここナイトで回収されての2周目のねまああれが来るんですよね。わあいいタイミングのナイトだ。さあウッドだけとかかな、これは取るね。いや、いい防衛してきますね。で、豚2体送ってあげて。んー、ない、ああ。で、気をつけなきゃいけないのが、この、迫撃、タゲ取られたら結構痛いんでね。
さ、一生攻められるとね、僕は結構嫌ですよね。でもナイトが逆行く？いやーこっち来るか。でも相手はロケットだから、やっぱね、このマザーネクロ結構苦戦してますよね。でウッドとトルネ削りはねずっとされてるんで、そこちょっと気をつけたいっすね。いや、いい LSP。 トリトンが残れば熱い。トリトンが残れば熱い。トリトン、いやーこれね鉄壁なんですよね。だから僕はマジでケツロイジェをしないと絶対勝てないんですけど、相手がね一生攻め迫撃してるんでね、それがね僕は結構嫌なんですよね。そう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 、なんで一回この辺でロイです、ケツロイしたい。オッケーオッケー、これで一回ケツロイできる。うん、めちゃくちゃ戦ってくるの。そんなにっていうぐらい今回の相手端前から戦ってきますね。これ言っていいんじゃない、じゃあ相手がそんなに端前から戦ってくるなら。さあ、でアーチャーにはファイボだけど、でナイトかでトルネウッドか。いやうめえな。さあ、いやでも突破できる、いいよ。ロイが一発、うん、まあ、うわーもう一発欲しい。さあスケート、これまあ豚出していいんじゃない。これちょっと流れ的になんか言ってもいい雰囲気がちょっと漂ってますね。ナイトかな。でスケがこの辺にアーチャーか。うん、このウッド削り結構嫌ですよね。相手芝取りにしてる。熱すぎ熱すぎ熱すぎ。いやこれちょっと勝ちてよな、本当に正直マジで勝ちて。でこれはちょっとよくね、よくねロイジャーやったか。いやでも意外といいんじゃないのか。で端前に防衛迫撃、うわウッドか、頼む頼む、メガゴ頑張れ、フレフレ。オッケー、相手がなんか相手調子悪くなったな急に。相手マジで急に調子悪くなった、ラッキーすぎる。これも相手ロキ削りとか絶対したいから、もうウッド削りとかねファイブ削り入れちゃってとか思ったんですよね。そう、相手はもうロキ削りだから、こんなよしよしよし。で回転早いんでね、これ絶対攻め取るんできます。とっよし、まあですよね。相手の最後のワンチャンをつかむ攻め取るのをしっかりなくして OKOK、まあ、相手のねミスでもちょっと助けられてる部分がありますけど、やっぱ実際はケツロイジャイなんですよね。ケツロイジャイをして、ほんと両サイドね、フルカウンターっていうのがまあ理想ではあるんですけど、なんか相手もそれをもうさせないよと言わんばかりの、もう一生始めくんの、うん、来すぎじゃねっていうぐらいね、あのなんかにユニット出したらもうさらにユニット来て、もう絶対これはもう無理だっていうね、トリトンマザニクとかいても、どんどんあちゃあちゃないとうっとって、もう来すぎ来すぎ来すぎって感じでね、圧がやばかったですね。まあでもああいうね、相手の攻めもちょっといやらしくてね、まあ、いい攻めでしたね。さあ、まあそんなわけで、まあ勝ったのは僕だったんでね、よろしく。このロイね、もう来シーズンも使えますね。もうバカ強いですね。で、なんかマザネクかな、メガゴかな、メガゴの枠、コウモリで使ってる人とかもいれば、あとはこのマザネクメガゴの枠が、なんだっけ、テスラとかになってる人とかもいたんですよね。あ、待って、これ最悪すぎる。マジで最悪すぎる。おロイが、待って、ロイがね、おバカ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 、おバカ、ちょっと待って、マジで、いやマジでバカ、いやマジでバカ。でもこれ行かないと僕あれなんですよね、そうゴーレム守れないんで。あ、おマジでちょっと待ってよ、本当に訴えていいですか本当に訴えていいですか。今だってゴレ脳筋症でこれされたじゃないですか。あんなんもう僕からしたら、ああちょっと待って、3秒で終わる、俺の試合3秒で終わる、ちょっと待ってくれ、いや待ってくれ、待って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 、もうちょっと LSP、 ナイス勘で、ナイス勘で、ザップくんな、いやいいザップをすないやマジかよあれわかりますよね、わかります、あーゴールされます、じゃあ逆サイロイで攻めますよと。でロイで攻めたら、まあ11にできますよと。で相手のゴールをトリトンで近機動して後衛をマザーネクロで守れば、もうフルボッコゲーミング、勝ち確、初手ゴールしてドンマイっていうなるんですけど、ロイジャイ最後でしたね本当にびっくりするぐらい最後でしたね。そんなに最後なことあるっていうぐらい回しても回してもね出てこなかったんでね、まあこれはちょっと僕のもう今日の運勢が悪いということっすかね。でさっきザップ打たれたんでね、いやーなかなか解けてくれないよこのゴレが。ゴレそういえば来シーズン爆破ダメージでしたっけ、
ゴールの、まあ、大型のね、大きい方、一番初期の、あ、26だ、方のゴーレムの爆破ダメージが、まあ、そこそこ下がって、まあ、サンガゴとかアーチャーとかがね、死ななくなるよっていう感じですね。なんか、もともと死ななくて、強化されて死ぬようになったんですよ。で、まあ、それがまたなくなると、まあ、いうことがね、起きるみたいです。いや、完璧な初手ぐらいでしたね。それはうまい。うんで、悔しい、悔しすぎる。でも結局トルネードでゴーレムの近くにアーチャーとか山岳とかを寄せると、結局トルネのダメージと、ゴーレムの爆破のダメージが相入るんで、まあ、結局処理できると思うんですね。まあでもなんか隅っこの方のが今まで死んでたのが、まあ、残ったりするようになるのかもしれないっていうね、まあ、調整が入るんで、まあなんかぶっちゃけ俺そんな変わんねんじゃねえかっていうね、変わんねんじゃねえっていうのもあるんですけど、やっぱこうゴレデッキとベンザーだ、祈ることは大事、バイベンザーリーダーよろしく。ベンザーですね、インドネシアナンバーワンプレイヤー、クロロリーグアジアでもね大活躍した、もう天使のようなプレイヤーですね。まあそんなわけで、なんかゴレデッキ攻めた時にこう相手のユニットエレキとかマスケットとかをゴレのバック派に攻めトルネードとかき混ぜてというか掛け合わせることによって間の遠距離ユニットを処理したりだとか、結構カウンターをね阻止してたりとかがまああったんですよね。まあ、だから意外と爆破ダメージが減るっていうのはこう旗から見たらそんな変わんねえじゃんってなるんですけど、なんかめちゃくちゃゴレを極めてる人からしたら爆破ダメっていうのは結構ねでかいのかなっていうのは思いますね。これあれだな、迫撃スケラじゃない？俺がなんか昨日動画出してなかったこんなの。いやこれいらんかったかな俺の今の攻めウッド。まあいっか、そう迫撃スケラです。でインドラかな、まあ、インドラとムートが僕からしたらちょっと厄介ぐらい、まあ、でも LSP いるんでしっかりこう LSP ロイプラス LSP できるときに行かないと、まあ、インドラでね守られてフルカウント開けるよって感じで、マゾネク、まあ、いるっちゃいるんですけど、相手ファイボなんで、まあ、そんな意味ないよと。まあ、そんな感じかな。なんで、ここは、まあ、ファイボ来ると思いますけど、まあ、撃たれたら撃たれたでいいと思います。別に、スケラ撃たれたも、守れないことはないですね。普通に LSP スケとかウッドとかあれば、守れると思います。さあ。で、インドラで、まあ、ロイはね、防衛迫撃とムートとか、ナイトあると、なかなか通んないんでね、ちょっと厄介ではあるっすよね。さあ、まあ、ここは結露でいいんじゃね？防白ですね。で、まあ、ムートとか来るので、あれをトリトンで引っ張れると理想ではあるっすよね。でも、ナイト2が来る。やばい、トリトン逆行っちゃったな。さあ、あのマザー、あのメガゴ。やべ、やべ、待って待って、待って待って。なんかやばい、なんかやばい。なんかちょっとだけプレイが年寄り危ない危ない危ない、よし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 ではあるんですけど、最後にやっぱねスケルトンラッシュプラスファイボ嫌な目打たれて大逆転されるってことがあるので、それまでの立ち回りがねちょっとだけ大変にはなりますよね。これファイブっていいと思いますね。ムートが壊れるんでね、を繰り返していけば、僕はもうウッド削りで、相手がこんな感じヤナーム削りとかそんな感じかな。さあ結露イジェイするか悩むな。結露イした瞬間というかしてカウンターがやっぱ怖いんでね、僕としてはもうこうウッド削りでいい気がするんだけどな。いつ攻めようか、これはタグ取られたら良くないですよね。よいしょ。いや、耐えれるのは耐えれるけどね。耐えれるけどね、って感じですね。これ、メガゴたまたま？いや、これは、ちょっと世界変わるっすよね、僕からしたら。マザネクで。これ、行く？いや、行かなくていいな。さあ、ウッドで、しっかり耐えてあげてね。インドが怖い。いや、これ、ちょっといいと思うんだよな、カウンター。カウンターいいと思うな。
相手がちょうど攻めた後で柳馬も使ったしね。うん、さあ壊してあげて、もう一回行きたいね。もう一回ロイ行きたい俺は。ここでロイ行けたら熱い。あー熱いと思ったんだけどな。ウッドで削る。これちょっとやべえかな。いや LSP 飛んだのでいけー。さあ相手はセム5も打ってきた。ここっすねマジ。いやーでこれ防白置かれるのかな。いや あるある。マジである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 。頑張れ頑張れ豚。マジで頑張れ。これロイ絶対間に合わねえかな俺。いやワンチャルマジで。いや入りすぎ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 やてー入りすぎやてベンザーのすけら。いやマジか。勝てそうではあるやつだね。勝てそうではあるけどもうちょっとケツロイジャーをしてもよかったかもしれないですね。結局どんだけカウンターでいっても1周目のロイジャーはね防衛ファイボとかで綺麗にちょっと守られ、防衛ファイボとか防衛迫撃ですねやっぱ通んなかったので、もうケツロイジャーして、もうそのロイジャーは捨てでね、はい、1周目ロイジャー捨てで2周目のロイを通すぞという気でステロイを持ってやってもよかったかもですね。まあ、勝つならそれぐらいしかなかった気がしないこともないけど、勝てないこともなさそうでしたね。悔しいな。連敗しちゃった。さあマッチングしたい。よろしく。めっちゃピースしてる。名前で挨拶してますね。いやーまあなんかね、守りは意外と硬いというか、なんかロイジャー出さなければぶっちゃけずっと守れるんですけど、相手がねさっきみたいに防衛が上手いとなかなかやっぱ削れないので、こっちもこう結構積極的にケツロイジャーしてやっぱ2周目、そして3周目の意識を持っていかないとさっきみたいにねちょっと負けちゃうので、積極的にねケツロイジャーしていきたいね。タルババ、まあ、スケラエレジャイぐらいかな今だと。なんかゴレだとやっぱボンバーとかがね今多いので、ちょっと一応エレジャイの可能性もあるのでケツトリトンはやめてね。さあアイスウィズ、まあまあわかんないですね。スケラかファイボ型のスケラは結構いるんですよね。あとエレジャイ、あーゴレでしたね、ゴレでしたね。ファイブ打っちゃおう。もしゴレ蓋してきたらウッドとエレスピで後衛ハゲさせれて、トリトンで金起動できる。あーさすがに来ないか。さあ多分ゴレですね、まあ、ほぼ確定か。アイスイズビビドラダクネのゴボリ、もう一個、あでもタルババだからないか。そうですね、だからエリババとかが入ってないゴレですね。遅延ゴレっていう呼ばれるやつですね。これもね次の関係アイミズファイボでワンパンになるので結構世界変わると思いますね。これもう一枚出るぐらいだろうっていう読みでタイミングかぶれって出したんですけど、うん、いやーこれファイブいらなかったかな。どうせマザニックで防衛するしいっか。でケツゴレドーンかな。ケツゴレに合わせていきたいですねもう一回。でここでもうなんなら折っちゃいたいですね僕は。折ってよいしょ、あのアイウィズ引っこ抜けトリトン、ナイスナイス引っこ抜き、オッケーオッケー。折っちまえばここの残りでこのゴレをいじめられるんですよね。でこの辺多分ベビードラとか相手も諦めましたね。ゴレを出したことによって相手はね守れなくなってメンタル底折れ。ナイス、よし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 。まあこれね本当に初手ぐらい最初みたいな感じで噛み合わされなければ、まあなんかめちゃくちゃ防衛ね、エリババいてゴボールいてダークプリンスいてとかすごいなんかね防衛に徹してたらあれなんですけど、相手がこうすぐゴレ出してくれる、タイプだと、まあ、こんな感じでね、もう折っちゃえばねトリトンいるし近起動できるし防衛も硬い方なので、来シーズンもね結構暴れるロイじゃないかなと思ってます。というわけでですね、ぜひ、このロイね、今の環境も強いですし来シーズンも強いのでぜひ皆さん使ってみてください。というわけで終わります。よければチャンネル登録、高評価ね、
コメントもよろしくお願いします。ではお疲れちゃんでした。またね。